では、皆さん、こんにちは。東京農業大学の小川です。どうぞよろしくお願いします。また、佐藤さん、高野さん、どうぞよろしくお願いします。ですね、では、私の方で、ちょっと司会を担当させていただきます。それで、お二人からですね、とてもこの、農福というものを展開していく上での、ポイントというところをいろいろお聞きしてきたなというふうに思っております。今回のセミナーを開催させていただくにあたってもですね、多くの、事前のご質問をまずいただいておりますので、その点から、ちょっと僭越ながらですね、時間の限りもありますので、事務局にて、いろいろこう打ち合わせの中でこう抜粋させていただきました質問から、まずは、お二人にですね、それぞれちょっと質問させていただきたいというふうに思います。まず最初にですね、この作業環境に関わるようなご質問を、いくつかいただきました。その中で先ほどもいろいろとこう機械がですね映っておりましたけれども、実際にこの、農福というものを展開していく上では、よく言われるのが、障害のある方にこう、危険にさらせ、危険な場所で働くのちょっと怖いなだとかですね、怪我させちゃうんじゃないかということで、なかなかそこに難しさがあるんじゃないかというのを話もよく聞きますけども、その時に例えば今いろんなこう農業関係の中でも、ロボットだとかですね、IC、IoT といったようなシステムが、普及する中で、実際にですね、ご質問いただいた中に、例えばなんですけども、こういった農福連携の取り組みを、取り組んでいく、ないしは拡大していくにあたって、例えばこう実際にこう今、事業展開されている中で、新たにこういう装置、今入れてたりとか検討していますだとか、そういったなんか実証されているようなことだとか、これから実証していくようなこのロボットだとか、ICT、IoT の取り組みなどがあれば、まずはちょっとお話をお聞きできればなと思います。それでは佐藤さん、いかがでしょうか。はい、今ですね、NTT さんと、共同でっていうか、今は牧場のを使ってもらいながらですけど、牛の歩き方を、カメラで撮って、その健康な牛、ちょっと足が痛そうだとか、お腹がへこんでるから食べる量、なんか具合悪そうだって、そういうようなことを、AI の力で、人が気づく前に、そういうのが発見できるシステムっていうのができないかなっていうような取り組みを今しています。はい、ありがとうございます。そういったこう牛の状態がこう見える化できていくっていうことは、実際にそういった作業に関わる障害のある方々にとってもやっぱりこう、次のなんか何かをこうやることのこう確認だとか、そういったところの管理っていうところにおいてもやはりこう大切になってきたりするんですかね。ですね、障害のある人ばっかりじゃなくて、自分らも見きれない、この看板のある牧場に、一昨日数えたら1027頭いたんですけど、その1027頭の牛の状態っていうのはまず見きれないんで、そういう力、うちらのその従業員とか人が管理できるっていう量を超えてると思うんですよね。一頭一頭を把握するなんていうこと、それをそういう機械で今のそういう AI だとかそういうコンピューターの力で、っていうふうに、でその先っていうか、自分らも楽にそういうのを発見できれば、誰でも発見できるという形になれば、健常者とか障害のあるなし関係なく働きやすい環境になるのかなと思っています。は
ありがとうございます。またですね、実際にこの清掃作業を受けられている、この京都センターさんの方では、例えばですけども、戸賀野さんが例えばこういう、なんですかね、見えたらいいなとか、清掃作業の中であったらいいなみたいな仕組みとか、もしあれば、ぜひなんかご紹介いただければなと思うんですけども。はい、綺麗の基準っていう、その基準の決め方の難しさっていうものがどうしてもありまして、ある人が見れば綺麗だけれども、ある人が見ればもう少し綺麗にしてほしいなっていう、その辺がですね、例えば映像を撮るとか、そんな風な状態で、その数値で、この清掃、この状態は80点ですよとか、70点ですよとかっていう風な点数が、基準として出てこれば、その職員が利用者の方に、これもうちょっときれいにして、今日ちょっと汚いねとか、そういうふうな、指摘っていうのも必要なくなるので、そういうのが、明らかになるような、装置みたいなものがあると、すごく便利でありがたいなと思います。ありがとうございます。よくこう携帯のですね、スマホのこうカメラでかざすと、そういうふうにこうリアルにこう状態が見えるみたいなものがあったりしますよね。なんかあんなようなシステム、確かにこう見える化できると、障害のある方にも、パッと見、自分の今の状態確認できる、本当にあったらいいなと思いますし、多分、似たようなシステムがきっとあると思うので、こういった可視化できるようなものが、あるとよりいいのかなっていうようなお話だと思います。ありがとうございます。それではですね、続きまして、ちょっと2つ目の、ご質問もいただいておりましたので、ちょっとその点で、ご紹介できればと思うんですけども、2つ目のポイントがですね、作業内容だとか体制だとかっていうことのご質問でして、この点についても多くのご質問いただいておりました。で、ここの部分において、ですね、例えば、どのようなこの実際今、現場ではシフトが組まれているのかというようなちょっとご質問がありましたので、もしそのようなことが分かる、資料とかありましたらですね、ぜひ画面の共有などをお願いできればなと思うんですけども、いかがでしょうか。はい、ありがとうございます。見えました。こちらのご説明をお願いしてもいいですか。はい、うちの会社の一日の流れですけど、黄色く塗ってるのが人生ファームの職員が対応するところです。で、搾乳は1日3回、ですね。で、それに付随する給餌だとか受精だとか、保育管理、育成、疾病対応、従軍移動は、それぞれこういうような時間帯で、業務に当たってます。で、オレンジ色の部分を共同センターの職員と利用者さんの対応してもらってる時間帯になってます。はいです。で、その作業内容については、表の書いてる文字の通りなんですけど、搾乳に関しては、午前中は朝の搾乳が終わった後、搾乳室の清掃業務で、昼からは搾乳作業にも入ってもらうし、牛舎に牛がいなくなったところの厩舎の清掃業務。あと、保育の方はですね、これ別の第三牧場っていう、ちょっと場所が違うんですけど、午前中は、後ろ入ってるハッチの清掃業務。あと、ちょっと具合悪い牛に対しての投薬だとかっていうのも、やってもらってます。で、昼からは、清掃業務引き続き、なんですけど、ハッチだとか水飲み、哺乳器っていうのは搾乳、あ、哺乳ロボットですね。それの清掃業務、っていう形で、やってもらってます。
こんな感じです。はい、ありがとうございました。とてもですね、こう、作業ごとに、まあ、どんな、入り方があるのかっていうの本当に分かりやすくですね、ご説明いただきありがとうございました。ではですね、一旦ちょっとではこの、資料共有を閉じていただければと思いますけど、はい、ありがとうございます。ここに、まあ、実際にこう勤務の時間とか、まあ、日数の話もですね、いろいろ伺ってたと思いますので、では続きまして、3つ目の質問に行きたいと思います。これはですね、北海道が特にですね、課題になるかなと思うんですけども、この遠方からこう利用していることということですね。まあ、実際にやはりこの農家と農家の間の距離があったりだとか、実際にこう障害のある方がこう集まるような施設からその現場までの距離の関係から、やはりこう送迎の問題があったりだとかということから、やはり例えばなんですけども、ご質問いただいているのは遠方からの利用者はいるんですかということとか、あとその場合、まあ、居住施設等は整備されているんですかというご質問いただいております。この点についてコメントいただけますでしょうか。はい、遠方からの利用者さん、釧路市内、送迎してまして、釧路は東西に結構長いんですけども、人生ファームさんは西側にありまして、釧路市でも結構東の市街地で行くと端の方まで、送迎は実施しています。片道で45分50分ぐらいですかね。その距離のエリアの中で、利用者さんの送迎を実施しています。あと、地方から来られている方に関しましては、他の福祉の事業所さんでやってらっしゃる障害のある方のグループホームに入居して、そこから仕事に来ていただいている方が何名かいらっしゃいます。なので支給決定、その福祉サービスの支給決定の市町村が浜中町だったり、で弟子加賀町だったりっていうふうな利用者の方は、何名かいらっしゃいます。はい、ありがとうございます。私も、まあ、なかなかこう農業の方のですね、側にいる、人間なので、なかなかこの福祉側の方で、まあ、取られている体制だとかってことが、知る機会が本当少なくてですね、まあ、実際に例えばそういった、まあ自治関係内であれば、まあ、送迎とかもあるけども、その遠方から行く人はその近く の, その施設にその居住してもらえるみたいなことがあるともお伺いしましたけども、まあ、そういったことが実はできるんであれば、働ける環境のとかだとですね、そういった部分ももっといろいろと整備できるんじゃないかなっていうことがあるので、例えば今回の、人生ファームさんからのお話の中にもありましたけど、佐藤さんはまずこう、福祉側の方に歩み寄られたっていうところでは、農家の側もですね、そういった、そういうこともありえるんだなってことであれば、近くの福祉先生、そういうことがありえるのかどうかだとか、そういう相談もしていくと、もう少しこう、農業と福祉側が課題として、まあ、感じているような距離の問題だとかっていうところを、まあ、農業側の方からも少しアプローチできるのかなっていうふうに、ちょっとお話聞いてて思いました。とてもこの点大事なのかなというふうに思います。ではですね、今の、まあ、とりあえず、3つのご質問についてお伺いしましたけども、今チャットの方をですね、ご覧いただけますと、実はいくつか、コメントいただいておりますので、まあ、せっかくですので、ちょっと私の方から、すいません、差し支えなければなんですけども、挙げていただいた方の、方にちょっとお名前を言わせていただきますので、もしご発言できるような環境でありましたら、せっかくなので、チャットの方に書いていただいたような内容について、ご紹介なしはご質問いただければと思うんですけども、まず最初に、チャットでですね、ご質問いただきましたのが、株式会社アクトの、川西様からちょっといただいたんですけども、最初の質問でこう農福連携でこうなんていうんですかね、こう
これから使えそうな仕組みだとかロボットかということに対してのご質問をちょっとさせていただく中で、チャットの中で、この農福連携で、今こう、知的障害のあるような方の、安全を見守り抜く IT ツールを導入予定ですってお話をちょっとチャットに入れていただいたんですけども、この点についてちょっとご紹介いただければと思うんですけど、川西さん、今ご発言できますか？はい、大丈夫です。よろしくお願いしはまい。す。はい。ありがとうございます。弊社ですね。日鉄ソリューションズ株式会社の特例子会社になります。で、徳島の方でですね、農福連携のその企業版ですね。農家さんのところに出向いていって作業を請け負って、それで対価をいただくということを始めております。そこで、やっぱり知的障害のある方たちの、この安全面ですね。もちろん、いわゆる福祉でいう支援者側の人間、我々コーチと呼ぶんですけども、が、ついていっているんですが、それでもね、なかなか、把握しづらいというところと、なかなかこう、表現することが難しい社員もいらっしゃいますので、そこでですね、安全見守り君というツールがございます。それをですね、今後、導入して、それを身につけて作業をするっていう取り組みをこれから始めていこうとしまして、今週から使用を始めているところです。ざっくりとした説明ですけど、そういう感じになります。ありがとうございます。実際そういう安全管理ができるツールができると、本当に多分導入をしようとする側としては、なかなかやはりこう最初コミュニケーションが取るのにも時間かかると思うので、そういった点では一つ機械の力をですね借りて、担保できるというところでは、とてもですね、今後期待できるような仕組みになるんじゃないかなというふうにちょっとお話を、伺いました。川西さん、ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。続きまして、ちょっと2つ目の、質問が、上がっております。ちょっと、チャットの方では、具体的に質問された方が、わからないんですけども、網走の農業改良普及センターの網走支所からちょっといただいた、ご質問なんですけども、技能実習生も、しっかりですけれども、安い労働力として見られている現状が見られますと、で、能力によって賃金単価を上げてあげますかということだとか、A 型評価点についてももう少し詳しく教えていただきたいというようなご質問をいただいております。こちらについては、ご発言いただけたら、あれな方いたんですけど、すみません、チャットで、いただいた方、ご発言いただくこと可能でしょうか。すいません。はい、よろしくお願いします。はい。網走普及センターの網走支所、大塚と申します。ぎ、あ、えっと、なんだっけ。技能実習生の時も思ったんですが、単価安くって、労働的には、人種によっても、人の能力によっても、違いはあると思うんですが、ちゃんと頑張ってる人もいる中で、なんかもう、賃金が決められてるんじゃないか、請負会社とのあれもあると思うんですが、賃金が決められちゃってる現状もあるんじゃないかなと思うんですよね。で、障害者も、程度によっても違うでしょうし、いろんな人が、やっぱり、補助が必要な人もいるだろうし、いろいろな人がいるっていうことも、話には聞いてるんですが、それによって、障害の程度によって、賃金って変えてあげられるのでしょうか。あと、頑張り次第では、なんかそういう賃金の上乗せとかってされてるのかなっていうことをちょっと聞きたいなと思いまして。その苦労についてもちょっと教えていただき、補助の苦労についてもちょっと教えていただけたらなと思います。すいません、お願いします。はい、ありがとうございます。戸花さん、よろしいですか？はい。今は利用者さん全員一律最低賃金889円になります。確かにおっしゃられる通りですね、能力やその障害の程度によって作業ができる、できない、早くできるとか、たくさんできるとかっていう差はもちろんあるんですけども、それについて、
何かを今後変えていくっていうことは今の時点ではあまり考えていなく、まあ、その職業能力が高まった方についてはですね、音羽共同センターを卒業して、まあ、人生ファームさんも含めて一般企業の方に就職してもらうっていうことが前提かなというふうにして今、日々の支援活動を行っています。あと、評価点、A 型のスコア表に関してはですね、ちょっと今、今日資料持ってきてないので、詳しいのがわからないんですけど、利用者さんのですね、労働時間数や平均の労働時間ですね、や、その、就労の収入で、利用者さんの賃金を賄うことができているか、その国から入ってくる補助金で補填をしているかしていないかだとか、あと利用者さんの福利厚生の制度がどこまで整っているかだとか、あと職員に対して研修を、その障害者支援に関する研修を実施しているかとか、そういうふうな、項目がありまして、その項目にチェックをしていって、その、まあ、チェックの数で最終的なスコアが出ると。でそのスコアによって報酬の単価が変わってくるっていう風なシステムになってます。はい、こんな大丈夫でしょうか。ありがとうございました。 あとすいません、その苦労補助員っていうか、そういう、障害を抱える労働者を雇うときの苦労っていうのをちょっと教えていただけたらありがたいです。補助っていうか、作業的な補助についてとか。そうですね。まあ、それは、なんていう、音羽共同センターに限らず、すべての障害福祉サービスの就労支援に携わっている方、皆さん、同じだと思うんですけど、まあ、根気強く、理解、なかなか理解が難しい方には根気強く丁寧に説明をしていくだとか、あと、まあ、精神障害をお持ちの方であれば安心して働けるように不安な部分を取り除くだとか、あと身体的な方であれば少し、まあ、体への負担が少ないように話し合いながら作業の調整をするだとか、そんな風なところで、まあ、それが何て言うんでしょうかね、我々支援者の仕事なので、その何が大変とかっていうのも特にないです。はい、ありがとうございました。今の関係で多分受け入れ側っていうか農家側の方がちょっと対応したことがない世界に飛び込んでいくっていう中で、まあ、苦労って言ったらですけど、初めての経験っていうのが目の前にどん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 来るっていうことは思ってないとダメかなと、まあ、自分もそうでしたの で日常だと普通だと思ってたことが普通じゃないっていうか、例えば先ほどビデオで見てもらった中で搾乳車の清掃をするのに牛が乗るテーブルに上がるのに踏み台置いてましたけど、その戸川さんと会うこういう形になる前はありませんでした。テーブルに飛び乗ってみんな清掃業務に当たってたんですけど、で降りる時も飛び降りて、でたまにそこ、まあ、水で濡れてるんで滑って転んでお尻打ったとか、そういうことがちょくちょくあったんですけど、まあ、それは折り方が悪いんだろうとか登るときにちょっと居づいとかっていう声も、そんなの黙殺ですよね。そういうような中で働かせてたっていうのが、まあ、言えば異常だったっていうところの認識を改めるっていうことが日々出てくるっていうことは思ってないとダメかなと思ってます。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。
ですね、時間もですね、結構いい時間になりつつありますので、ここでちょっと私の方から、今回ですね、多分初めてなのかもしれませんけど、オホーツクと混戦がつながりながら、一つのテーマやっていくってなかなかない機会をいただいた中で、ちょっとですね、この農福の、セミナーとかシンポジウムやっていくと、どうしてもこう現場の課題とかですね、あと悩みだとかっていうところのお話が中心になってしまいがちなんですけど、やっぱりこうお互いにとってハッピーになっていくような事業であるはずなので、少しちょっとこの前向きなお話についてぜひちょっといただきたいなと思ってたのがですね、今回ビデオをですね拝見させていただく中で、コメントをですねくれた利用者の方々のなんか様子だとか、発言を聞いてて本当になんか生き生きしたような姿が本当に印象的だったんですよね。でそのような中でちょっとぜひ聞きたいなと思うのは、このお話の中でもありましたけども、障害者がある方がこう一般就労につながっていくっていうことが、こうやはり動きとして見えてくるようになったっていうのは、これは例えばですけども、農業だとか酪農だからだというようなところがあるような効果みたいなところ、普通のこう例えば、他の、業界で、同じようなことがあったとしても、一般就労につながる方もいるかもしれませんけども、やはりこう農業だとか酪農ならではだから、それがこ う, うまくこうなんていうんですかね、自立につながっていったんじゃないかみたいなことをもし感じられているような点があれば、ぜひちょっとお伺いしたいなと思いますし、佐藤さんの方からも、例えばこう人生ファームさんだからこう何でしょうかね、一般就労につながったっていうようなところもやっぱ皆さん思っているようなところあるのかもしれないので、例えばその、うまくそうつながったっていうようなところで、佐藤さんが感じられているようなことだとか、それぞれちょっとお二人が、なかなか言葉にするのは難しいかもしれないんですけど、その点についてちょっと発言いただければなと思うんですけども、よろしくお願いします。はい、はい、そうですね、私この福祉の仕事をずっと、させてもらっている中で、人生ファームさんのこの今の音羽共同センターの事業、仕事っていうのはですね、本当に人生ファームさんの他の従業員の方と一緒に作業を、仕事の内容は違っても同じ搾乳室の中で搾乳作業をしたりとかっていう風なパターン、日々そういう作業なんですよね。よりその事業所の中で、福祉の事業所の中だけで何か活動するよりは、より一般の労働の現場に近い、そしてその環境の中で毎日作業ができる。で、酪農寒いし、汚いし、ちょっと臭いしっていう風な、ちょっと大変な仕事だっていう風な中で、その仕事を一生懸命頑張ってやっていただけるっていう風なところ、それがまた自信にもつながって、その福祉事業所から一般就労にした時のギャップや違和感みたいなものは、この音羽共同センターっていうのは、比較的少ないかなというふうに感じています。ありがとうございます。佐藤さん、いかがでしょうか。そうですね。今回こういう形でうちの会社とセンターさんがこういう取り組みになれたのは、多分牧場の規模っていうのも一つ大きいのかなとは思ってます。作業一つのそのボリュームが大きくて、例えば清掃業務が行くと1日9時間あたりの、一人でになったら9時間あたりの作業になるだろうし、保育一つにとっても丸1日みたいな、そういう一つ一つのボリュームが大きくて、それだけを担ってもらえるっていう、そういう言えば作業の分割だとか、そういうことがやりやすかったっていうのが大きいのかなと思っています。でそれは今思えていることで、
その当時はそうは思えてませんでした。なぜ、何でもかんでもやんなきゃやんなきゃっていう本当に困った状態で、 それすら見えてなかったっていうのが ありましたけど、今思うとそういうふうなことが前提条件にあったから今こういう形になれてるのかと。で、これから取り組む方たち、今の自分の経営だとか牧場だとかそういうところの多分悪いところとか、どうしようとかそういうところしか多分見えないことが、先に進めないっていう障壁になっているのかなと思うんですけど、いかに客観的に自分を見れるかっていうところからちょっと自分で見れなかったら他の人に見てもらうみたいな、そういう機会があれば一歩でも先に進めるのかなと思っています。はい、ありがとうございます。資料のですね、ご報告の中にもあったお話にもちょっとつながるなというふうにちょっと私感じて今いまして、一番最後の方で、この、こう売上がこう伸びていくという中に、規模拡大のお話をいただいておりましたけども、やはりそれを障害のある方との関わりの役割方、またあと関わり方っていうのが見えてきたことで、それから牛の管理のあり方ってことを見直していって、それがつながっていったんですよっていうお話を佐藤さんされているのはとても印象的で、やっぱりこう何ですかね、いろんな人に見てもらいながら、今回は例えば、事業、施設側と、農家側というところで、お互いこう見直すことがきっとそういったところにつながったんだろうなというところで、とてもな貴重なですね、ご発言をいただいたのかなというふうに思っております。まだまだですね、ちょっと時間が、限られてまして、質問もあるんですけども、ちょっと最後にですね、ちょっとせっかくなので一つお伺いして、最後の質問とさせていただきたいんですけども、今私オホーツクからですね、こう中継で参加させていただいているんですけども、このオホーツクの地というところで今やはりこう農耕を展開していくという意味では、大規模だったり機械化が進んでいることで、なかなかこう障害の方の入り方っていうのが、難しいというふうに言われていたところなんですよね。ただ我々がこのオホーツクの地で生活しているから見えないこともあると思いますから、先ほど佐藤さんが言われたみたいに、いろんな人が見てもらったとき、例えば佐藤さんがこのオホーツクを見たときに、この農福を展開していくっていうところで、いや実はいいとこあるでしょうとか、ここがなんかもう少し活かせるんじゃないのみたいなアドバイスがですね、いただければなと思うんですけど、お願いできますでしょうか。はい。自分釧路に、住んでて、で周りの、釧路っていう町の中でどんどん今人口減ってます。産業自体も縮小方向で、魚も取れないだとか、石炭も何年か前にとか、あと製紙工場も撤退とか、いろいろなそういう産業がどんどん縮小していく中で、人口も減って、働く人も労働人口も減って、人材確保も苦しくてっていうふうに、自分は釧路にいるとそういうふうに思うんですよね。で周りの例えばオホーツク地か網走、北見、紋別とかそういう地域、都内の十勝にしても、なんかすごいよく見えます。網走、オホーツクって見ると、まだまだその町同士、隣の町網走から北見とか、その間に今は北見市になっちゃったけど、人口規模にしたら市ぐらいになっても良さそうなっていうような町が点々とあるっていうような、その中で、いろんなその農業にしても酪農だけじゃなくて、畑作、野菜だとか、そういう産業、いろいろなふうに、そういうふうに感じてて、
例えば酪農そういう取り組みをする中でその、人材確保っていう部分では協力しながら農業と漁業ととかそういうような取り組みがなんかできるんでないかなとかいろいろ思うことはいっぱい、中にいるとなかなかいい部分見えないのは自分このコロナの前年に1回か2回東南アジアとかアメリカとかヨーロッパ遊びだとか仕事だとかで行ってて日本ってなんていい国だなっていうのは感じるんですよね行くたびに、ここまで人が親切な国ってないよなってでも日本の中にいるとそれは日常だから分かんないんだけどちょっと外から離れて見てみればいいんじゃないかなと思います。トランさんどうですか。いやすいま大学釧路も教育大学と公立大学あるんですけどこのセミナーも東京農大さんとあと北見工業大学さんもご質問いただいたりとかその小川先生がこうやってコーディネートをされたりとか。でこのセミナー自体もですね先ほどの網走の、普及センターさんだとかそのジョンブさんの最初のお話にもあったんですけど我々始めるときは特に何もなくずっとそのみんなで相談しながらジョンブさんと調整をさせてもらいながらこの、4年ぐらいやってきている中でただ今こういうふうにセミナーを開催してくださるような環境があって農福連携やるんだったらその我々応援するよ協力するよなんていうふうな体制が今そのオホーツクの地方の方にあるように感じ今日もすごく感じたので環境がバッチリ揃ってるのでぜひ進めていただきたいなというふうに思います。ありがとうございます。本当にエールをですねいただいたというふうに感じております。実際に戸賀野さん酪農と畑をこうなんていうんですかねもしこう先ほど佐藤さんが言われたみたいにこうつないで、やるってみたいなことができたらやっぱりそこはあれですか利用する方にとってもやっぱりこう楽しそうに見えたりなんかこう可能性として、出てくるっていうところでやっぱりこうあったらいいようなやっぱり取り組みなんですかね。はい、いいと思います。ありがとうございます。ぜひぜひいただいたようなアドバイスを踏まえつつですね、また今回は一つのきっかけだと思いますので、今回の、このご縁をですね、大切にしながら、大きく見れば道東という一つのですね、地域ですから、その中でうまくこうご支援いただいたり、また我々の方からも何かこうお手伝いできるようなことがある中で、もっとこういった取り組みが進んでいく場をですね、作っていければなと思います。今日ちょっと短い時間ではありましたけども、貴重なお話ありがとうございました。これでトークセッション終わりたいと思います。ありがとうございました。